チャオ、あっちゃんです。最近コメント欄で、まあ、最近でも前からやねんけど、YouTuber に対する偏見がかなり多くて、まあ仕方ないことかなとは思うんだけど、やっぱ YouTuber っていうのはこの今の時代、もう平成も終わり、新しい年号に変わるっていうこの時代ね、 YouTuber っていう職業っていうのが確立されてきている。その中でも今までのようにね、昨日もライブで言ったり、今日の朝のご飯の動画の時も言ったと思うんだけど、高校生が YouTuber になりたいっていうぐらい甘い考えっていうので YouTuber になれる人ってほんまにおらへんと思うね。で、 YouTuber っていうのも何かっていう、それはね、今まで、YouTube の登録をしました。登録したら動画が出せます。で、動画出した時に、YouTube のなんや、なんかそのパートナー提携したら報酬が得られる、再生回数についてくる広告の収入が得られるっていうシステムで、YouTuber っていう職業として成り立ってくるみたいな。で、その中でもやっぱりトップ YouTuber の人、まあもうね、同じ YouTuber やけど、YouTuber でも知らん人おらんぐらい有名なヒカキンとか、はじめ社長とか、あと誰おんのかな、まあそういうね、有名どころの人たちってやっぱ何億って稼いだんでね。だからそれを見て、やってることって言ったら、商品紹介したり、ニコニコしたり、変な顔したりとか、なんていうの、人がやらんことやったりね、そういうことして、変わったことして人目を引くことによって報酬を得てる。だから、同じようなことしたら、自分も YouTuber、トップ YouTuber みたいになれんのちゃうかと思って、甘い考えてなる人がいてる。だからこそ、一握りしか、報酬をちゃんと得られて職業としてね、やっていくのって難しい。でも全く可能性はゼロじゃないね。やり方によったら生活ができるぐらいの報酬を得ることもできる。それも YouTuber やねんけども、かなりその言ってみたら成功する人一握り、もう一握りとか一粒二粒ぐらいのレベル、二粒言うたら悪いけど、本当にね、ほんのごく一部の人だけが成功して、成功っていうか、まあ大成してはる。で、成功してるかどうのこうのっていうのは、成功してるかどうかっていうのは人それぞれやと思うね。言ってみたら YouTube で報酬も得えへんかってもね、 YouTube 使うことによって何かを宣伝して、そっちかが会社の宣伝することに YouTube に使って、その会社の売り上げが伸びた、それも成功やと思うし、 YouTube でこうやって何かを出すことによって毎月自分のお小遣いプラス1万円プラス2万円を得ることで成功したって思ったら、それは成功やと思うし、いや毎月家族全員が暮らせるような報酬を得たら成功って思う人は、それは成功やと思うんでね。だから成功者っていうのはある程度の人数はいてると思うんで、それでもその成功者に至るまでってかなりのね、苦労とか努力とかも必要やし、簡単にできることじゃないねんね。それが YouTuber やね。でもこれってね、どんな職業も一緒やと思うね。いろんな職業あるけど、どの職業にとっても、ただ単に あの職業楽しそうだなとかで志しても、みんな挫折すんねん。で、あっちゃん車屋さんしてたけども、車が好きやからって来る子大体やめていく。で、ね、なんだろう、触んのが好き、飲んのが好きとかあるけども、見んのが好きとか、いやもう車の名前何でも言えんねんとか、部品は何でも知ってんねんって言ってきても、ね、来たすぐって2年間3年間洗車車させてもらえへんとか、下手したら工具一丁も持たせてくれへん、そんなんで何年もって絶対耐えられへんくてやめたりするんだけど、修行が辛いとか言ってやめていくんだけど、志が甘いからやねんね。 YouTuber もそうやねん。報酬が何年後でも、 やり始めて半年とか1年後に報酬が得られるかどうかってなってって、今なんか特に今までそんなんやったけど、ね、今年の 4月やったか忘れたけど、ちょっと前から1000人超えへんかった報酬を得られへん、で、1ヶ月の再生時間が何時間以上ないと報酬得られへんっていうのに規約が変わって、かなりね、狭き門っていうか、最初に報酬が得られんくなってきた。で、それが1000人じゃなく、1人から0人からでも報酬が得られてた時代にしてもね、やっぱりある程度の登録人数があって、ある程度の再生回数がなかったら報酬なんて得られへんねん。一番最初8000円もらえへんかったら、8000円たまらへんかったらもらえへんねんけどもね、その8000円たまるまでに何ヶ月もかかんねん。だからそれも一緒やねんけども、YouTuber って結構甘く見られてるようやけども、意外と仕事として成功するにはなかなか難しい仕事やねんけども、ただただやっぱり偏見が多い。 YouTuber って
まあコンセプトは楽しいことをして生きていくっていうのがコンセプトやねんけどね、それだけが先走って、楽しいことだけして生きていく、じゃあ嫌なことから目を背けるのかって、そうじゃないね。嫌なことから目を背けてたらそれはやっぱり大成しない。確かに YouTuber になろうと思って楽しいことだけやっていって、 YouTuber には誰でもなれるよ。もう Google のメールから登録したら誰でも YouTube の動画を出せる。もうそれで YouTuber って言うんやったらそれでいいと思う。でもあっちゃんがね、 YouTuber でそれが職業やって言ってもいいっていうのは、ある程度あの報酬を毎月決まった金額得られる、自分の作業に見合った対価を得られるようになって初めて YouTuber って名乗っていいと思ってんね。その中で、まあ、例えばアルバイト、内職、まあ、いろんなお仕事があると思うんだけど、やっちゃんの動画にもそんな、動画で喋、りながら、ね、ブロック組んでんやったら内職しろって書いてきた人もいてた、うん、でもね、じゃあブロック組むことによって、ブロックを組むのをやめることによって内職をしました。内職でブロック組むのに、あっちゃんね、あの1個あ のブロック、今あのレゴの BMW 組んでるけど、あれね、だいたい今6本目作ってんだけども、あとまだ2本ぐらい、8本、8本から10本ぐらいかかるかなと思ってんね。で1本20分で組んだら、まあ、8本で組んでも8、20、160分、まあだいたい1時間半ぐらい、1時間あ、じゃあ2時間ちょいぐらい、うん、2時間ちょいぐらいかかっちゃうってことは、まあ2時間、3時間かかったとしましょう。じゃあ3時間内職することによっていくら報酬を得られますか。じゃあっちゃんは3時間の動画を撮ることによっていくら報酬を得てますかっていうのをね、考えると、ね、内職が本当にいいのか、 YouTube で動画を出すのがいいのかっていうのは、それはやったものにしかわからない。でやった自分の スキルっていうのかな、動画の再生回数、例えば同じ動画を作ってても、ね、その一つ、まあ、何にしようかな、とりあえず、まあ、トマトジュースの紹介をしました、これ、うん、美味しいっていう動画を作りました。でこの動画を作ることによって、登録人数が、まあ、違う、登録したすぐで報酬が得られてない人なんかやったら、多分再生回数2桁いったらいい方やと思うね、うん、である程度1000人ぐらい、1000人になっても報酬得られる、そこから報酬得られるから1000人以下やったらもう今得られへんからね。でも1000人ぐらいの人でも、大体トマトジュース飲みました、あ美味しかったなって動画って行って、3桁行ったらええ方やと思うね。であっちゃん今7000人ぐらいだけど、トマトジュースの紹介でいい時で1000何再生、少ない時でも、まあ、500、600再生、そんなもんしかないね、うん。でまあ、その500、600再生に対していくらの報酬でこれを飲むことによって、それは割から大手くんのか合わへんのかっていうことを考えて、それをどうやったら500再生が1000再生、1000が2000にならなあかん、なっていかなあかんから、それをするためにはどういうことをしたらええのかって考えながらやっていかなあかんねんね。そうやって考えながらこう動画を作っていってやるっていうのを、かなり仕事としては作業量はあるんよね。でこれがもっとトップ YouTuber、金の盾もらう人ね、何百人登録とか何千人登録してる人が、なんかパンって出てって、はい今日はトマトジュース飲みます、あー美味しいみたいな動画を撮ったとして、全く同じような動画を撮ったとして、しょうもなって、何やそれって、紹介になっとらへんって叩かれるかもわからへんけども、おそらく1回目とか2回目ぐらいの動画は何万再生で撮れると思うねんね。これはそこまで行った人の努力やと。だからあっちゃんまだ7000人登録、まだって言ってももうかなり7000人って多い方やと思うんだけども、おかげさまでみんな見てくれてるから、で7000人登録でだいたい1本の動画で1000前後ぐらいやね、見てくれるの、うん、これがね、あっちゃんがもし商品紹介に特化した、いやご飯作るのに特化した、食べることに特化したってなったら、1日1本しか動画上げへんかったら、だいたい1日1本の動画で、7000人登録でだいたい何本いくかな、7、8000から1万再生ぐらい、だいたい登録人数プラスアルファぐらいの再生数を得られるね、うん、でそういうことで、そこからあとは還元率っていうのが変わってくるから、報酬を得られて、それかける30日っていうのでお仕事してんねんね、うん、でなった時にいくらっていう報酬を得られんねんけども、それがあっちゃんはいろんなジャンルを出してます、1日10本近く出してます。だから1日10本出した日、1日3本しか出せへんかった日、1日0本やった日、まあ、0本やった日めったにないねんけど、あっちゃんは。で最低でもやっぱ1本2本3本ぐらいは出してる。
で1本って日はないんだけど、まあ、仮に1本しか出さへんかった日があったとしたら、だいたい1日の再生回数って1万もうちょっといくかなぐらいいくと思うんだよね。今正直言うと2万1日2万再生切ってない、2万半ばから2万5、6000、7000、3万いくかなっていうぐらいの再生数を得られてるんだよね。一本の動画自体は何百とか何千、1.2、3000やねんけども、過去動画も見られるわけやねんね。でそういうの全部トータルすると1日2万5000とかなってくる。で2万5000再生かけるいくらもらってんねん、これ公表でけへんねん YouTube の規約上ね。だからそこんとこやねんけども、これがまた幅広いねん、人によったら 0.001 円っていう人もおったら1再生1円1円超えてる人もいてたりするんだよね。それどういうアルゴリズムで計算されて、どういうふうに報酬を得られてるのかわからへんだけどね、まあ、そういうのも、だいたい計算すると1ヶ月、1日まあ2万5000再生やったらかける30日でで、そこからだいたい何本、あ、これぐらいの報酬なんかなっていうのはだいたい計算されてんだけども、だいたいああいう計算してる人って外れたりもしてんねんね、まあね、まあ、その辺はなんとも言い難いところやと思うねんけども、でそんなこんなで報酬を得ることが仕事か仕事じゃないのかって、結構仕事してないように言われるけど、それが仕事なんね。あっちゃんに仕事してないとか、仕事して働け、ええ加減働けとか、動画カメラの前で喋ってて言うと、カメラの前で喋ることがお仕事やねんね、でまあそういうことであっちゃんは YouTube っていうのをみんな結構偏見で見てるなと思って、でそのとこでね、ちょっとあっちゃんも今、何分ぐらい喋ったかな、あんまり喋りすぎたらね、ちょっと本数、今日はこのネタ、このネタで引っ張るって言い方悪いけど、このネタをね、ちょっとみんなに分かってもらえないから、長すぎる動画を作るとね、やっぱり間延びしたり、飽きてくるんで、ちゃんと見てくれへんから、まあ10分ちょいぐらいの動画にしようと思ってるんで、今日とりあえずこの辺で終わりにしたいと思います。まあ YouTube に対しての偏見が結構多いから、ちょっと YouTube のことも分かってもらいたいし、で、やっぱり小学校、中学校、高校生、いや大人になってもね、 YouTuber って楽しそうやなとか思って、甘い考えで仕事辞めたりとか、そこを一生懸命目指して仕事して、学校の時に、ね、YouTuber を目指そうと思っとってもね、なかなか体制はせえへん、成功するって自分の中でどれが成功かって決めてるけども、そこまで行くのなかなか難しいから、甘い世界じゃないねんね。でもやるとすごく充実感のあるいい仕事やね。まあ、この話また次回か次回ぐらいに話したいと思います。で、今回ちょっとこの辺で終わりにして、また次回ね、ちょっとね、いろんなそれを掘り下げてお話ししていきたいと思います。では、またね。バイバイ。今日のあっちゃんの YouTuber に対する偏見だよっていう話、よかったよと思ってくれたら高評価を。で、またね、応援コメントとかね、もっとこういうところ詳しく教えてっていうのだったら、そこまた掘り下げて説明します。で、またほんでね、今日この動画はいつあげるかな。木曜か金曜、6月の今日27、8やから28か29かぐらいに上げると思うんで、で29日の日、金曜日の夜ライブするんで、そのライブでもっと詳しいこと聞きたい人は聞いてください。ライブで何でもリアルタイムで答えられるしね、結構ライブに来てね、疑問とかある人は言ってくれたら答えるようにするんで、よかったら、であとまたコメント欄に書いてくれたら、また一応参考にもして、どっかの動画で答えるかもわからないけど、そこのコメント欄に答えるっていうのは今ちょっとやってないんで、ファン感謝デーの時の一本の動画と、あとは質問の動画、そのあたりには返すんだけども、他の動画にはあんまり返さんように今してるんで、またそういうところを見て質問していただければと思います。ということで、またこれからもね、こんな感じのお話もしていきたいと思うので、チャンネル登録してみてくれたら嬉しいです。ではまたね、バイバイ。